皆様ごきげんよう。28年間365日毎日着物を着ております、着物アドベンチャー香織でございます。今日は親しくさせていただいております坂本美明さんをお迎えしています。美明さんは漫画家としてご活躍中に膠原病を発症なさり、ペンが持てなくなり漫画が描けなくなられたそうです。そしてその後シャンソンを歌われてましたが、禁煙を発症されて声が出なくなったり、歩くことさえできないことが2年ぐらいあったそうです。しかし今は定期的にコンサートをなさったり、絵画を描かれて個展を開かれたり、音楽活動や絵画でフランスに行かれたり、本当に精力的に活動をなさっています。私が最初にお会いした時はとてもお辛そうでしたが、ここまで回復なさり精力的な活動をなさるエネルギーの源は何かを今日はお伺いしたいと思います。それでは Let's begin。最初に美明さんの美しい着物姿をご覧ください。夏物の黒色の銀糸の刺繍の豪華な訪問着です。夏帯にもお揃いの銀糸の刺繍が施してあります。夏物の着物に黒地が多いのは黒の透け感が涼しげに見えるからです。美明さんはテレビでコメンテーターをなさっていた時にいつも素敵なお着物姿でいらっしゃいました。今パーティーや披露宴でご一緒するといつも素晴らしいお着物でいらっしゃいます。2018年3月にイタリアへご一緒した時、オペラ歌手の新葉先生がプロデュースされている東日本大震災のレクレームのためのコンサートがバチカンのマリア聖堂で行われ、美明さんも歌われました。美明さんはまるでマリア様のようなお着物姿を披露なさいました。ご自身のご結婚式の時の打ち掛けをリメイクなさったとのことでした。ご一緒していたのでその時の着付けは私がさせていただきました。美明さん、膠原病で手が曲がってペンが持てないほどなのに、コンサートではピアノ演奏なさったり、フランス語でシャンソンを歌われたり、本当に凄ましい努力の賜物だと思っています。本当に精力的な活動は普通の人以上にアクティブでいらっしゃる、そのパワーの源は何なのかをお話しいただけますか。私2006年に膠原病というのを発症しまして、診断がついたのは2008年、2009年にありがとうございます、まああと5年ぐらいの間に動かなくなってベッドで寝たきりになるか、最悪の場合呼吸が止まって死ぬんじゃないかって言われまして、で膠原病友の会っていう患者会があるんですね。最初困って出入りしてたら、仲良くなってくれた友達がやっぱり半年ぐらいのうちに一人また一人という感じで実際に亡くなっていくんですよ。お医者様は治る病気だと言ってくださる方も一方ではいるんですけどね、もちろん。でも現実には結構重篤になって命を落とす方が多い病気だったもので、で私は絵描きで漫画家でずっとそれで暮らしてたのが、ゴムが手が、どんどん曲がっていって動かなくなって、一時期は水の入ったコップを持ち上げることもできなくなって、これは本当にまずいと思ったんですね。でその時に思ったのは、自分はその作家になりたいと志して頑張ってきたけれども、じゃあ自分の代表作ができてるんだろうかと、本当に自分が描きたいものを描いてきたんだろうかって思った時に、まだ描いてない
すごく思いまして、まあ、親と喧嘩して出てきて、とにかく生活しなきゃいけなかったので、一番最初レディースコミックっていう分野でデビューさせてもらって、注目を浴びたのは良かったんですけれども、まあ、そういうエロティックなものだけを書きたかったわけじゃないし、で政治も非常に興味があったんですけども、まあ、政治家になりたいわけでもなく、実際はまあ絵を描いたり芸術をやりたかったんですね。でもまあ、小さい頃の環境とかいろいろあって、まあ、音楽とかそういう素養はないし、で絵を描く道具とかも若い頃なかったので、まあ、絵描きになるなんていうことはちょっと考えようがなくて、非常に子供にも手軽だった漫画っていうものから表現の世界に入ってたんですけれども、まあ、実際その漫画も描けなくなってしまった時にどうしよう、でもこのまま手が動かなくて自分が死ぬんだとしたら座して死を待つのは嫌だから、思いついたのが、まあ、歌だったんですね。で、まあ、歩けなくなるかもしれないしっていうこともあったので、まあ、車椅子で昔宮城真理子さんが歌ったり朗読されてたのを思い出したので、ああできるんじゃないかと思って、で知り合いに三井康史先生というジャズギタリストの先生がいらしたので、まあ、相談に行ったら、まあ、自分も膠原病で生徒を一人亡くしてるから非常にわかるよと言って、すぐにバンドさんを探してください。最初の頃本当に何もできなかったんですけど、みんな事情分かって、本当に私は随分早くライブを一番最初することができて、以来、まあ、続けてレコードも出すことができたんですね。ただ途中で、まあ、膠原病が進んで禁煙っていうのを発症すると、筋肉がどんどん、まあ、溶けちゃうというか破壊されるので、声帯を支える筋肉とかも体の中心の体幹部からだいたいダメになっていくので、声も出なくなって、その時は本当にどうしようかと思いましたけれども、で、まあ、歌うことも絵も相当諦めてた時に、まあ、川島直美ちゃんが2014年ぐらいが私が一番入院何回もして、もう本当にダメじゃないかって精神的にも参っていた時に、そんなこと絶対ないからって言って励ましてくれたんですね。で、まあ、彼女もいろいろ、自分はアイドルでそういう事務所に行って、で女優なんかにならなくたってアイドルで全然お芝居なんかできるんだからそれでいいじゃないかって言われたけど、私はちゃんとしたお芝居ができる女優さんになりたかったから、事務所を解き伏せて小さい劇団に入れてもらって、お芝居も本当に普通の人たちと同じ条件で同じロッカーを使って、それでやってきて、やっと舞台ができるようになったのよ。だからその、まあ、正直苦労って言っちゃあれだけど、苦労もしてきて、私苦労してるように見えないかもしれないけど、ずいぶん頑張ってるのよって言ってくれて、私だってそうやって頑張ったのか、もめいちゃんも頑張らなきゃダメよって言ってくれて、わざわざ占い師さんのところにまで行ってね、あなたの運見てもらったけど、あなた死なない、それからあなたはものすごい有名な画家になるし、まあ、逆に名誉とかを手に入れちゃうから嫉妬されるぐらいのところまで行くから苦労もするけど、この人は必ず成功するし生きるって私言われたの、絶対大丈夫だからって言ってくれて、そこまでしてくれたんだと思って嬉しくて、美味しいものをご馳走してくれて、忙しい人ですよ、なのに鎧塚さんとの、まあ、鎧塚ファームに呼んでくれた、いろいろ本当にしてくれて勇気づけてくれたんですけれども、まあ、皆さんご存知のように、2015年亡くなりましてね、彼女が私もモデルになるから私を描いてちょうだい、 あなたに呼ばれたら私何とかスケジュール調整してあなたのいいんだって何だって行くんだから、私こんな有名な女優さんが そんなことできるんだろうかと思いながら最初のスケッチを撮って、でもねそれ結構絵を描き出した後かなって後々思ってたんですよ。でまあ彼女が亡くなった後もう一度調べたらスケッチブックの1にありまして、今でももちろん撮ってありますけども、本当に私が、まあ、絵を自分が描けるんだろうかどうなんだろうかって思ってた時に励ましてくれたのは彼女です。それから西口茂明先生がいつも私の歌のことを伝えてくれるんですが、優しい人で私の絵を褒めてくれて、君は必ず復活するから文化団体も辞めずに我々は待っているから直しなさいって言ってくれて、歌のことも腐すんですけどね、私がバチカンで歌うなんていう時、君みたいな人間に歌えるわけがない、日本の恥だなんて言った後で、
見事なオーケストラの譜面を送ってきてくれて、なんとも優しい方だと今でも尊敬しております。まあ、三枝先生はね、あの絵だけで十分なんだって、まあ、あの歌は趣味なんだろうからそれでいいじゃないかっておっしゃるんですけど、まあ、私はできれば両方やりたくて、あのなんでそんなにやるのかって言ったら、まあ、全方位的にいろんな表現がやっぱりしたいんですね。でしたいというものを止めることはできなくて、だから時間が足りない。でもその分私はあの遊ばないので、自分の、まあ、生活は、まあ、病気なので睡眠時間は取りますけれども、あの大学受験の時の高校生の生活と一緒です。もう朝起きたらもうパソコンを見て、今日の一日来てるメールをチェックして、今日やることを全部時間表作って、今日ここまでここまでここまで、それは必ずその日のうちに全部やります。で、あのまあ、絵を描くのと、絵に夢中になると歌の練習ができないんで、朝のうちに公園に出て歌のレッスンを1時間するとか、それから移動で車に乗ってる間は私は必ずいつも歌詞を覚えてます。あの夜寝る前も、あのお手洗いに行ってる時も全部歌詞カードを置いて歌詞を覚えてます。そして絵を描き出したらもう本当に10時間があっという間に経っちゃうんで、あの、まあ、それで1日が終わってクタクタになって寝るという、そういう生活なんですね。でもやっぱりなぜそんなに頑張れるかって言ったら、まあ、川島直美さんもそうですけど、まあ、2015年千葉花さんっていう、あのたくさん励ましてくれた同業の歌手の人も亡くし、高山久子さんっていう私のドレスを縫ってくれた友人も亡くなりました。あの18歳の時にやっぱり私が作家になれるっていうふうに、あの励ましてくれた友達がやっぱり自殺で亡くなってるんですけれども、2人ともちょっと人生に絶望してて一緒に自殺ごっことかをしていた私の最初の友人なんですけどもね、そういう人たちに対する生き残ってしまったという何だろう責任もありますし、あと病気は大変ですけれども、とりあえず生き延びた時に感じたことは、もしかして私には天命があるのかもしれない、彼女たちの生き様を伝えることもそうだし、あと困っている人たちのためとか親の問題とか病気の問題とかいろんなことで悩んでる人に伝えるメッセージがある間は私は天命を授かっているのだから命は与えられるだろうと神様を信じている部分がありまして、多分それで頑張れるんだと思います。なので、あの神様からいただいた仕事と命なので、サボらずに精一杯頑張りたいと思って、それが私の力になっていると思います。この絵は私が本当にモンサンミシェル好きだったので、はい、ミミさんにお願いして描いていただきたいですよね、はい、本当に描かせていただきまして、こんなに素晴らしい場所に飾っていただいて、素晴らしい絵で本当に皆さんがいつもご覧になって喜んでます。私もすごい大好きな絵です、はい、ありがとうございます。とんでもないです。モンサンミシェル実は行ったことなくて描いたので、あのいつか行けるといいですね。いや本当にそう思います。そしたらまた改めてその時の印象を書かせていただいて、ありがとうございます。はい、あれいつでしたっけ、はい、イタリアにご一緒させていただいた2018年の3月、ね、3月11日のね、あの東日本のレクレームのためにお送りしたんですよね、あのバチカンにね、バチカンと日本をつないで、うん、あの、まあ、被災地の復興を祈るコンサートというのを、うん、新前正弘さんというテノール歌手の方がずっとプロデュースされて、うん、であのバチカンの方でモンテリーズ企業というこちらの方ですね、ずっと支援してくださっていて、であの香織さんがね、いや行きますわってあの時そうです、ね、あのあの話になって、ねね、あって、でもね普通社交辞令で終わっちゃうのが本当にいらしてくださって、で私ねその時着物を着たんですけど、素敵な着物でしたよね。でもあのヘアメイクは連れてったんですけど、まあ、自分でなんとか時間かければなんとかなるだろうと思ってたんですけど、花嫁の引き振り袖を持っていっちゃって、すごいマッシュ、すごい素晴らしくて、でもあなたどうやってこれ着るのって言ったらなんとかなると思ってって言ったらとんでもないわって、ね、あのお姉様のようにあの着付けていただいて、それでねあれだけきちんと素晴らしかったですもんね、あの着付けの、あのすごい素敵な真っ白の着物で、あの拉致被害者の方へのお歌をね、あそこでお歌になられてね、あの着物は私が結婚した時にオリジナルで作った着物も、うん、あのそれは靖国神社で式を挙げたので、後ろにあの
靖国神社 の、 あそこのところにある、うん、あの剣があるんですけど、うん、それをあの衣装に 背中に背負って、でそれと椿と、うん、あの水とね、うん、あのそういう衣装のものなんです。あと鶴もいますね、うん、あのなんですけど、あの打ち掛けだったのを引き振り袖にした。素晴らしかったですね。であの、うん、レースをあの打ち掛けにしてで着せていただいて、でも結構重かったですよね。重かったですね。でも本当にいい思い出で、はいね、なんか本当にお着物を着るっていうのがあんなに世界でね、皆さんに喜ばれるなんてことはなかったですよね。あのイタリアの皆さんが割と寄ってきてくださって、あの、ま、あの歌はともかくとして、とにかくその周りの皆さん素晴らしかったですね。で、マラチに関しては、ね、本当にね、世界の方が知らなかったと、うん、あのそんなことが起きてるんだって、みんなに助けなきゃいけないと、うん、と言ってくださるので、うん、まあ私は横田茂さんがお元気なうちにね戻ってきて欲しかったんですけど、ちょっと残念でしたね。これからもまたね、はい、するしかないですと思ってます。なので、はい、皆さんもどうぞよろしくお願いします。ありがとう。本当にあの時は着付けてくれてありがとうございます。今日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。また今後ともどうぞよろしくお願いします。皆さん着物着てくださいね。はい、世界でいいことがあります。ごめんください。こちらの絵もミメイさんが私を描いてくださいました。そしてこちらの絵もミメイさんが描いてくださいました、この絵を描いてくださいましたので、私がプロデュースしておりますこういうヘッドドレスがあるんですけれども、こちらの方のリーフレットがこちらなんですけれども、こちらの表やこういうところにミメイさんの絵を使わせていただいているんです。本当にミメイさんにはいろいろお世話になってます。ミメイさん本当にありがとうございます。